はい、すいません、お待たせいたしました。ブラジル代表 VS トルコですかね。見ていきましょう。ドラフトもちょっと始まってますね。モルガナ・カサリン・マルファイト・バン、これはサルドリン選手やダンブルドッチ選手の対策ですね。そしてアニビア・ジャックス・エリスといったところで、まあ、ブラジル代表のキーチャンピオンジャックス・エリスをバンしながら神選手にも対策してきましたね。おさあ、そしてミスコーチュン、ムンド、タムケンチ、まあ、非常に OP を取っているのはブラジル代表。そしてトルコ代表はピュアラ・レクサイからやはりバード来ますか。ダンブルドッチ選手バードピックしましたね。あー、来ましたね。そしてフォーリーフェニックスはルシアン。さあ、このバードがゲームを支配しますからね。ここまでのところブラジル代表タムケンチを見せていますから、 AD キャリーを守るの構成非常に長けている。さらには MF というチャンピオンブリンクがないですから、モビリティに欠けています。このバードのウルッドが綺麗に刺さってブラジル代表集団戦厳しくなりそうですね。さあ、それを見てどういったピックをするのか、まあ、タムケンチトップなんてのもありましたから。しかしやはりこうレーニングのところでウェブクリアがないのでちょっと厳しそうな点はありました。レートゲームになれば装備が整えば非常にフロントラインとして機能しますが、さあそのあたりジャンナを一つ見せてますが、どのようなピックをしてくるでしょうかね。ループルール、まあ完全にプロテクト ADC 構成、それに行きますね。そしてオラフ、あ、スプリットプッシャーを1人確保、フィオラ対策でしょうか。マルファイトがバンされてバンしてしまっていますからね。その代表チャンピオンとしてオラフを選択しましたね。ちょっとこれ苦しいような形ですよね、ブラジル。このオラフっていうのはそうなりますね。その MF が非常に連が強いということもあって、 MF の連の強さを生かすとなると、やはりジャングラーボットレーンのカバーもしくはディープワードのためにボットサイドに動きたくありますが、しかしオラフというチャンピオン、レーンが非常に強く、一方でガンクにあまり強くないんですね。特にレベル6以前のところが弱いので、トップサイドのところをカバーしなければならない、レボルタ選手が行わなければならない仕事、役割といったところ、かなり大きなものになってますね。はい、まあ、ただレボルタキルを拾えるチャンピオン、エリースなんか、まあ、得点バンされてますが、ムンドどうですかね。ちょっとその序盤の圧力といった点では落ちるチャンピオンですからね、気になるところですね。はい、さあそしてラストピック、アーリー奈良選手が得意としているチャンピオンをピックしてきましたね。ビクターも空いていたんですが、敵の MF を倒しに行く選択にしましたね。ブリンクが3回ウルトを使えば3回使えるので、積極的に、倒しに行く選択をしましたね。はいはいはい、ただ神のルル、彼が神のルル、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 どうしても神のルルと言ってしまいますよね。ブラジルはこう日系の方々がいるので、そういった日本語の文化がある程度浸透しているということもあるらしく、こういったブラジルのプレイヤー、はいはいはい、日本の由来の名前を使うプレイヤー結構多いですね。はいはいはい、神選手を筆頭に武志選手であったりとか松風選手とかいられますからね。安王みたいな、そんな感じです。松風選手がヘカリムを使うというシーンもありましたけどね。それちょっとあの松風がヘカリムというのをというのもありましたが、まあ、ここ構成見ると対照的ですね。ブラジル代表は AD キャリーを守る一方、トルコ代表はAD キャリーを倒しに行く選択ということになりますね。まあ、どちらがうまくそれをやるのかというのが、まあ一つ勝負の分かれ目という点にはなりそうです。ただブラジル代表プロテクト AD キャリーここまでそこんなにやってないですよね。なおかつレボルタ選手が序盤ガンクが得意でないチャンピオンをピックしたのもこれが初ですね。彼が序盤から動かしていくのが一つブラジル代表の強みではありましたが、これどう機能するか非常に楽しみですね。ここまで見せたブラジル代表の戦い方とは一転して変えざるを得ないと思いますからね。さあそのあたりも注目して見てみましょう。アイドルシーデイ3ですね。さあブラジル代表 VS トルコ代表の試合です。見ていきましょう。さあミッドレーン神はやはりフラスコスタートですね。奈良選手はドランズリンクというところでスタンダードなスタートにしましたね。ここでミッドレーンのところ奈良選手がレーンのアドバンテージを取るとなると、このローンも非常に得意なチャンピオンですから、アーリーはサイドレーンへの圧力といったところも生まれてきますね。
しかもジャングラーがレックサイという ところでクリスタル選手の圧力といったところもありますから、序盤ブラジル代表としてはコントロールが非常に難しい構成で、かつ相手が圧力強いという形になってますね。ちょっとレベル1の方にやり合っているサルドリンとレップ、サルドリン、レップ、レップ、いやダメージトレード勝っていきますね。まあただお互いリコールに入るでしょうか。一度阻害できればレップ、これは非常にビッグプレイになりそうです。さあ阻害しました。これでリコールが間に合いませんから、そのままスタートしなければなりませんね。ヘルスのトレードのところでサルドリン選手がちょっと辛い立場に立たされましたね。さあお互いトランズブレードスタートです。そして注目なのはこのループがタムケンチを使ってるんですが、ダンブルドッジのこのガード、このマッチアップ見て確かレボルさんカウンターだと。レーニングのところではやはりサステインがあり、Q のポークがありといったところ、そして通常攻撃のところにもパッシブのダメージが乗りますから、ダンブルドッジ選手が使うバードの方がユールが比較的取りやすいと思います。ループ選手は的確に、Q のダメージのトレードを使っていかなければならないんですが、難しいというところで、まずレーンではバードが有利と。そして集団戦のところではやはりウルトですよね。バードのウルトがタムケンチが持つそのエリキャリーを守る能力であったりといったところに鍵をかけるようなスキルですから、バードの方がタムケンチに対して有利が取れるのではないかと考えていますね。なるほど。さあ神レベルになるもレベルになりました。ただヘルストレードを勝っていくのは神です。さあトップレーンまだやっている、レベル2対レベル2、サルドリンが今度は勝つ。いやーゴースト使いましたねレップ。これでガンク回避能力がぐんと落ちましたから、このクリスタル選手の圧力といったところをもろにレップ選手受ける形になりますね。サルドリン選手ファインプレーですね。序盤のレーニング非常に厳しいところでしたが、うまく返してきました。オラフの方が有利に見えましたかね。マッチアップ的にはオラフの方が有利取りやすいと思いますね。しかし隙をついてサルドリン選手が返していったということだと思いますね。ミッドにピンが出てます。狙ってますねクリタ選手。狙ってますね。ピンが入った。神が打ち上げたチャームのコンボがあるのでフラッシュを切ります。やはりここのところで今までであればレボルタ選手が先手を取っていたところ、先手を取られてしまう、そこはやはりこうジャングラーピックしたチャンピオンの差が出ていますね。さあレボルタトップに入っている、そしてクリスタルもトップへ。さあレーダーで、あただ分かっていますね、これピン出てますよクリスタル。さあ強気サルドリー、そこにクリスタル入ってくる。レップ、あただ無理はしませんね、分かってますね。分かってますね。ファームさせる選択をしましたね。パワースパイク的にはやはりフィオラの方がレートゲーム非常にレーニング強いですから、そのための環境を整えたいというところでかなりトップのところケアしてますね。そして入ってきましたね。さあレボルタレッドバックを取りに行こうという動き。さあそしてアルト穴を潰せば場所はバレてしまう可能性がある。いる場所は分かっている。あ、映りました。かなりこうムンドでも積極的に敵のジャングルに入っていって圧力かけていきますね。まあ、ただ低レベルのムンドっていうのは確か非常に火力出るんですよね。そうですね、火力は 1v1 ができるのであれば非常に火力は出ますが、ただしやはり CC が薄いといったところがネックになるわけですよね。Q と E のダメージをしっかりと与えることができればダメージ取ると勝ちやすくはあるんですが、仕掛けましたね。仕掛けましたね。レベル4レベル4クリスタルは逃げる。取り切りましたね。レベル4とレベル3。ただしアーリとフィオラに囲まれているレボルタ。これはフラッシュを切らざるを得ない。しかしこれでレックサイの赤バフがなくなりましたから、ガンクの圧力といったところまず一つ楽にはなりましたね。カバフあるとないでは大きいですよね。かなり大きいですね。スローが発生しますから、そのレクサイのオートアタック Q の3発が全て入ってしまう可能性が高くなりますからね。まあ、さらにはトゥルーダメージも持っている。かなり強気なのはトルコ代表クリスタル。トップレーンガンクゴーストがないのがワンカップで打ち上げ。まだゴースト上がっていない。赤バフはなくても持っていける。持っていきましたね。さあ取っていくのはクリスタル、トルコ代表のプレイヤー。ここガンクのセットアップをしたのはもちろんクリスタル選手ですが、その環境を作ったのはサルドリン選手の個人技だと思いますね。いやトルコを代表するトップレーナー、チームではキャプテンを務めるプレイヤーですね、はい、彼が非常に素晴らしい動きを見せてますね。ここまではこう少しなんというかサルドリンは
ディフェンシブというかチームのためのピックをよくしていたと思いますね、はい、マルファイトであったりといったところですよね。さあ、ここで回ってます。赤バフを取られても関係ないような動きをしていますクリスタル。今回はキャリーをするよとサルドリ。いやこのスプリットプッシュかなり見ものですね。そしてボットレーン MF 非常にレーニング強いんですが、やはりバードの圧力、そして、まあ、ルシアも OP のチャンピオンのうちの1人と考えられているということで、その実力を2人とも発揮して、レーンの有利取っていってますね。はい、もうすでに 20CSR ですか。 BF に対してウォーハンマー、 AD の差が大きくなってますね。レプ、うわレベル1レベ差がもうすでにありますから、とりあえずちょっと勝てないですね。レーンの強いオラフがレーンで負けるとなると、一つブラジル代表予定が狂いそうです。いやクリスタル選手未だに帰っていませんね。トップに行きますよ、これ行きますよクリスタル。サルドリンレベル6、あただレップ読んでますね。しかしゾーニングされてしまいますよね。無理ですね、前出れませんね。もうレボルタカバーに行かざるを得ない展開になってます。ホーリーフェニックス仕掛けている、ダメージ取れて勝っていく。ダンブルドッチスタンはうまく決まりません。装備差を生かして一気に圧力かけていきますね。そしてこの W のあ決まりました。これは食べますね。お腹の中安全地帯。いやただうまくホーリーフェニックス9度貫通ダメージ当てていきます。いや BRTT 選手も非常にうまい、まあ、なんといっても WCS に出場した経験を持つプレイヤーですからね。はい、さあレップ、ただ今度はレボルタ読み合い勝ったか。レップただ落ちるか。サルドに倒せばヘルスリージェネが獲得できる。なんとしても足りない。9を避けた。なんでそれ避けれるんだサルドリンのキル。いや見えてる範囲が非常に広かったですね。避けられるんですか。トップの有利全く手放さないですね。はい、ヘルスリージェネ取った。レベル6パワーしたエグゾーストを使わせた。強気トルコを支えてきた男ホーリーフェニックス。そしてダンブルドッチ選手のコンビネーション非常にうまくいってますね。昨日もバードを使っていたんですが、ここまでレーンをドミネートするシーンはありませんでした。徐々に連携が取れている印象がありますね。はい、ベストトルコサポートダンブルドッチ 80% 以上もの支持をファンからもらってのアイドルッシュ参加です。ダウン決して辛そうですね。しかししっかりと Q を当てて強打も当ててといったところ、ヘッドのトレード勝っていきましたが、このもう一個ありますからね。もう一個ありますからね。お弁当といった方がいいんでしょうかかなりサビアルマスが長弾うまく避けていますね。しかも押し込まれてしまっていますから潰せないんですよね。発展のところをどうにも対処できないという形になってしまっています。はい、一方でムンドがガンクをしようにもしっかりとダンブルドッチ選手ワードを置いていると、サイトストーンを生かしてエンドコントロールを行ってますね。スタンが今決まっていれば仕掛けるシーンでしたが、クリスタル来たぞ。もう食べた、守り切った後だ。まずは1キル取る。ダンブルドッチがタワーをまだ持っている、まだ持っている。タワーを止める。ダブルキル持ってくるフォーリーフェニックス。完璧でしたね。バードらしい援護でしたねレボルタ選手としてはどうしようもできなかったですね。ブラジル代表としては非常に辛いのは、まずレボルタ選手がまず試合にうまく参加できていない、一方でさらにはレボルタ選手とループ選手のこの2人での共同作業、ローミングですよね。それがここまでのところ1回も行えていません。以前までの試合であれば10分以降もすでにこの時間帯2人が一緒に動く、ここのところリコールした後の動きですよね。ムンドとタムケンチで一緒に動いて圧力をかけていきたいところなんですが、一切できないですね。やはりムンドを取ってこの序盤に圧力をかけるようなチャンピオンを取れなかったと。さらにはタムケンチもロームからのピックアップが得意かというとそういうわけではないですよね。どうしてもパッシブが溜まるまで時間がかかるといったところで、スレッシュやアニーと比べるとどうしてもロームの圧力といったところを劣ってしまいます。そういったところが影響して試合を作るところまでいけてないですね。完全にブラジル代表抑え込まれてしまっています。そしてトルコ代表序盤の勝っているチャンピオン戦の勝っているところを生かして積極的に仕掛けていってますね。
ブラジル代表自分たちのちょっとプレーと合ってないチャンピオンをピックしましたが、ただプロジェクト AD キャリーをやるんだという強い意志はこのピックから現れてはいます。なんとか神選手がミッドレーン保持できていますが、徐々に徐々にナル選手のロームが始まっていますね。これに対して気がつけていませんね。いやー BRTT 狙われるぞ狙われるぞ、ループ打るぞ、うわーバレットタイマー避けている、そこになるな、フォーリーフェニックスダブルキル、完璧ですね。読んでいた、ウルトは読んでいたと。そしてそのままミッドレーンローム狙っています。レックサイがトップからボットからアーリとバードですよ。さあどう逃げる、神壁スタン、うわスタラスクラッシュは決めましたが打ち上げチャーム、どうしようもない。いやー Q の判定がちょっと大きいんですよね、壁に当たった時の判定が、はい、その判定がうまくいかせてピックアップできましたね。見事な CC チェーンだったと思いますね。さあ一気にトルコ代表アンタータワーも取って、これで2本のタワーを先に取ることに成功します。グローバルゴールド6000ゴールド差。さあ3つのファスターを取ったのは非常に大きいですね。これでより簡単になる選手がサイドレーンのロームを行いますね。さあジェラルド、ダルビッシュ、ホリフェニックスが取ったそうです。はい、取りましたね、ホリフェニックスが取りましたね、はい、これは、ミニオンへのバフといったところがまずこのローテーションでの CG に効果的であること、さらにはこれだけ育っている、ルシアンのオートアタックのダメージを伸ばしていこうというのが狙いだと思いますね。この CG に対してドラゴンを取ることでカウンターを取っていますが、しかし試合のペースは一向に落ちそうにはないですね。もう少し25分から8分ぐらいまでブラジル代表としてはこう時間を伸ばしたいと。そうですね、 BRTT 選手が2つコアアイテム完成しないとこの差はひっくり返しそうにはないかなという印象があります。さらに神選手がようやくアテネドホリーグレール完成しましたが、デスキャップもしくはドニャザワグラスといった2つ目のアイテムが必要になってくると思いますね。できればゾーニャの方がいいですか、デスキャップの方がいいですかね。単純にダメージを考えるのであればやはりデスキャップですよね。パッシブのダメージであったり Q のダメージであったりが上がりますから、ただしナル選手がいるということを考えるとデスキャップにせざるを得ないかなということもありますね。サルドリン選手もいますしね。さあそのサルドリンレベル9、もうティアマトファージ、セプター、ドランツブレード2本、この後ハイドラに進みそうですね。非常に強いですよ今。さあジャングル内でもちょっと面白い展開、スタンブルドッチクリスタルがジャングルを試合、いつもブラジルサイドがやっていたことを今回やられているといったような、まあ、くもってその通りですね。このレクサイとバードが一緒にロームするというし、名前がレオルタ選手とルーキ選手であったことを僕見たことあります。ブラジル大会の時でもあったと思いますからね。なのでお株を奪うような試合の展開をトルコ代表行われてますね。さあ未だにボットにジャングル、そしてなるまでもジャングル、いや出れないですよこれは。ホーリーフェニックス選手が一人で浮いてるわけですから狙いたいんですが、ディーパードしっかりと置けていますからかなり安全にソロでプッシュできているんですね。これが危ない位置に見えて実は安全と、これしっかりと打ち上げできてますよね、はい、いや逆に返していきますか。しかもトップに2人現れたのを見るや否や一気にミッド狙っていってますね。さあ神が守るミッドクリスタル、さあマジカルジャーニー一度前に出ますが、ここは無理判断。さあ神が守るがもう折れそうだ、折れそうだ、バレットタイムでなんとか押し返した、ギリギリ折れました、いやミニオンで折れた。さあインナータワーのミッドレーンが折れた、レボルタ前には出ますが、レップがまだベース付近ですから厳しそうですね。まだパワースパイクを攻勢的には迎えていないという感じがありますよね。やはりインフィニティエッジもしくはエッセンスリーバー、 BRTT 選手は多分エッセンスリーバーに行くと思うんですが、それが完成した上でもう少しクリティカルストライクを持たないとウルトのダメージといったところがまだ少ないかなという感じありますよね。今見ましたか所持金額、 BRTT
とフォーリーフェニックス、いわゆる AD キャリー同士なんですけど、ミスフォーチュンとルシアンの間に3500ゴールドの差がありました。このアイテム一つ分ですね。もう完全に装備的にもそのような形になってますよね。そしてやはりフォーリーフェニックス選手、ルシアンを使うと必ずエッセンスリーバーの後にファイヤーカノン積んでいましたね。ああ積みましたね。この試合でもそのようにしましたね。そうすることで CG の能力が格段に上がるんですよね。まるでポークのようなオートアタックの射程を維持できますからね。このその CG といったところブラジル代表かなり強いことになりそうですね。2発目のパッシブの2発目もレンジが長くなるんですか。はい、長くなりますね。届きますからね。同じ代表に2発目もパッシブ届きますから、そのパッシブが上がっている状態で、オートアタックできれば2発分飛びますね。タワー CG もまあかなり楽と。そうですね。そしてまあポークタワーを守ってきて、守りに来ているチャンピオンへのポークといったところも可能になっているというふうに言えてますね。なるほど。まあ、それを存分に利用しているのがこの、まあ、プレイング、そしてアイテムビルドもこれがプレイングにぴったりだといったような回転ビルドの進め方。さらには確か大会中のインタビューで今 AD キャリーのメタに、はい、AD キャリーの OP について聞かれていたときに、このミスフォーチュンとルシアンを挙げていましたね。ですからまあそういったところで、まあ、今非常に強いというチャンピオン、自身考えているチャンピオンを使えているというところも、まあ、いいパフォーマンスにつなげられているのかなというふうに思います。やっぱり自信があると思うことないですかね。9だけでも食べてしまわないとまずいということができるんですから。バルフライのスロースタン、スタン食べれるか、スタンが入るかですが、ダンブルドッチ、そしてバリアなんて貫通、 BRTG のライフを削る、そしてポリビックスまだ前に出る、3V4 なのに追い返す、スタンを決めるダンブルドッチ、ループにウルトを切ったのは神、後ろからアーリとレッタが来ますよ。またスタン、フォーリーフェニックス持ってくる、そしてナルが後ろからバックラインに入る、 BRT でフラッシュを切りましたが、一気に3キル、4キル、いや3キルですね、3キルゲットしたのはなんとトルコ代表ダンブルドッチ選手、パーフェクトなウルトでしたね。これがバード、いやー素晴らしい。そしてそれに応えたホーリーフェニックス選手、捕まえられながらもギリギリのところ避けて見事時間稼いで、すぐさま反転した瞬間的な判断も素晴らしかったですね。いやゼロデッド、ゼロキル、ブラジル代表ここまでのところ全くペースをつかめていませんね。本当ですね。このウルトが完璧でしたね。そして無効化されていますから、ルシアンのウルトが素通りして MF に当たって MF が下がらざるを得ない。そしてここからの2発のスタンですよね。ここでまず、はいはい、その後のスタンを当てていました。これでこの動きによってアーリとレクサイが間に合ったんですよね。一気にキル運んでいきましたね。さあ、ただドラゴンゲットしたのはブラジル代表クリスタル、またしてもダンブルドッチだ。さあそのままクリスタル前に出るが、一旦ローライフ、ただフォーリーフェニックスがダメージを稼いでいく、マジカルジャーニーを利用されたような形にはなっているが、フォーリーフェニックスが BRTT を落とす、ナルも1キル取る、神が時間を稼ぎはする。さあ補助が当たってフォーリーフェニックス少し危ない展開。さあただしきっちりカバー、しかし BRTT 選手まで落とされてしまいましたから、これバロンを狙う、あまだバロンを入っていないですね、リフトヘラルですか。いやなんか展開的にこのすでにボットのインヒビターが割れていて25分過ぎあたりかなと思ったんですが、現在19分40秒、しかも未だに一つもタワー割れてないですね。ブラジル代表ファーストタワーを一つにも割れていない状況です。パーフェクトゲーム、まさにパーフェクトゲームですよ。本当ですね。ドラゴン2つ取られてはいますが、キルもターンも渡していませんし、試合の主導権も完全に握りきっていますからね。ここからトルコ代表が、すぐさま始めましたね。ワイプすぐさまですね。でもどうしようもないですね。止める手段がないですね。ブラジルポリフェンスすでに2つ取られても完成していますし、ドラゴンもダメージ出ますからね。4人で仲良くマジカルジャーニー、いや3人ですね。あちょっとここで一気に仕掛けていくということになると思います。ブラジル代表
このバロンが取られなければあと10分耐えればなんとかという形だったと思いますが、15分耐えなければ厳しいというような展開になりましたね。耐えるためにはだってまだミスフォーチュンコアアイテムできてませんから、はい、そうなんですよね。インフィニティエッジもエッセンスリーバーもできていません。多分これはインフィニティエッジに行く判断をしたんだと思いますが、いやー、ワンブイワン3レベル差ありますからイージーキル、ここぞとばかりに6キル0デッド3アシスト。コーリー・フェニックス選手のプレーが止まりませんね。さあキルダウン 30% は確実にあるでしょう。コーリー・フェニックス、このスタイリッシュですよね。そうですね。さらにはそのブリンクの回数を増やせることでこのラピッドファイアカノンのパッシュも非常にたまりやすくなるんですよね。ですから射程が伸びる回数もぐんと増えるというところもあって、かなり強力な AD キャリーというよりもアサシンのような立ち回りが可能になってますね。これは痛いループが体を張ってます。インクのローレフ、またしても3人決める、さあレボルト前に出ますが、ダルがきっちりチャーム、そしてクリスタルの打ち上げ、CCG をつなげていきます。そしてスロー、レップとレボルト前に出れない、フォーリーフェニックス、AD キャリーが一番前にいる、逆だ、立ち位置が。AD キャリーじゃないんですよ、アサシンですか、アサシンですね。なるほど。さあ、そのままインヒビタータワー、インヒビター、いや、3インヒビターゲット、トルコ代表3アサシン構成ですか、新たなメタを開発しましたね。なるほど、3アサなんて言ったらいいんですかそれいや、もうとにかく相手を倒して有利を取っていくというなるほど。さあレボルダ前に出る、クリスタルがカバーするような位置見ながらマジカルジャーニーですが、さあいい位置にバレットタイム入ったが、ただキルは取れない、ダメージがやはり足りない。エッセンスリーは完成はしていましたが、ダメージが足りなかったですね。さらにはトルコ代表すでにウルトが先ほどの集団戦使っていましたから、かなりダメージのリソースが減っていたんですが、それでも倒しきれませんね。装備差、ゴールド差といったところが大きく分かるような集団戦でしたね。あとレベル10なんで、レベルウルトのレベルがまだ2ではないんですね。そう、1なんですよ、ベースダメージが低いんですよ。これは大きく影響したかもしれませんね。したと思いますね。すべてのレーンでジャングラーですらレベル差つけられてしまってますからね。はい、判定レベル12で、それで13、レボルタで11ですから、ループと BRTT がどれだけいじめ抜かれていたのかが分かるようなレベル差になっています。そしてブレード・オブ・ザ・ルインド・キングまで完成しましたね。これはレボルタ選手としてループ選手の対策のアイテムですね。フロントラインすら取ってしまいそうな、アーマーがほぼ詰めていないですからね。いや、アサシンらしいアイテムをチョイスしましたね。本当に全くもってその通りですね忍者旅といったアイテムをレボルト選手積みたいんですが、それすらちょっとできないような状況になってますね。ヘルスをとにかく伸ばしていっていますね。まだ1発なんですよね。さあインフィタ前に出ることができない、むしろこのレベル帯で、あー、スタンが決まる。そしてダンブルドア、まあ、ダンブルドッチ、またしても3人、そして下がる、そのインヒビターがフリー、そしてネクサスのタワーも折られてしまいますね。いやー、ミニオンが強い。そう、フォーリーフェニックス、ウルトラレボルタのライフが6割消し飛ぶ、バレットタイムを打ちますがダメージが足りない。トルコ代表パーフェクトゲームでなんと優勝候補のブラジルを下しました。強い、非常に強いですね。これでトルコ代表が4勝になって、ブラジル代表が3勝という形で一つ頭抜けましたね。はい、どうでしたか。いや、まずは
そのパワースパイクのさ序盤がブラジルちょっと弱い一方で、トルコは序盤から強いといったところの差をうまく生かして一気に試合を持っていきましたね。そしてやはりブラジル代表、試合を作る上で要であったレボルタ選手とループ選手の序盤の圧力といったところが生み出せませんでした。そういった自分たちのスタイルに合わないピックをしてしまったことによって不利になってしまいましたね。やはりレボルタが序盤からゲームを動かす、そういった動きがかなり求められていたと思いますね。これでトルコ代表も優勝ですかね。そうなったと思いますね。さあデイ3にしてこうファイナルへの切符を獲得していくようなチームが徐々に確立されてきました。前半を終えて、まあ、徐々にこう頭一つ抜け出してきたチーム、そして、蹴落とされてしまったチームといったところが浮き彫りになってきましたね。まあ、惜しくも日本代表は決勝進出の望みが絶たれたわけですが、ただかなりこう IWC インターナショナルワイルドカードのディビジョンも非常にレベルの高いなという試合を立て続けに見せていますよね。まあ、あとはなんというですか、やっぱり特色に合ったピックをするできるかどうか、自信を持ってできるかどうかですよね。それがかなり重要になってましたね。先ほどの試合が特にそうでしたよね。ブラジル代表は序盤から特にレベル6以前のジャングラーのガンクから試合を動かすといったところが特色だったんですが、ムンドではそれが不可能だった。さらにはループ選手も動かすことのできない、タムケンジだったといったところでちょっとスタイルに合いませんでしたよね。はい、